殺して勝たせてくれ。あれは手王玉だ。仲間の見せてやっと。天のままそうだ。アルナ軍のラウンドワン。敵のアビリティを発動。敵のアビリティを発動だ。アタッカーを決める。赤いエリアによし、発生決定。仲間のアビリティ天王玉効果発動。敵の戦闘力がこちらを上回る。敵が成功だ。仲間のアビリティ発動だ。敵のチームの攻撃だ。ボタンを押せ。君の勝ちだ。いいガードだ。仲間のアビリティ発動だ。君のチームの攻撃だ。ボタンを押せ。君の勝ちだ。いい攻撃だ。バトルスターヘッド。バトルスターヘッド。電話が流れる。敵のアビリティ発動だ。ラウンド3。バトルアプリ発動チャンス。すべてのカード使いたいバトルアプリを枠にバトルアプリセット完了。バトルアプリ効果発動。バーチャルレアカード出現。頼もしい仲間が召喚されたぞ。敵のアビリティ発動だ。敵のアビリティ発動だ。リアライザーに発電決定。仲間のアビリティ電王玉効果発動だ。レックンモード突入。カードを動かして敵を狙うんだ。仲間のアビリティ発動だ。いいぞ。敵の戦闘力を上回った。君が成功だ。仲間のアビリティ発動だ。君のチームの攻撃だ。コストカメハメハモード突入。全てのカードをサポートエリアに入れるんだ。コストカメハメハを発動させるぞ。このカードバトルスターヘッド。バトルスターヘッド。ボタンを押せ。君の勝ちだ。やるじゃないか。バーストモード突入。スーパーバースト達成だ。達成バーストチャンスだ。達成だ。仲間のアビリティ発動だ。終わりだ。終わりだ。バトルスターゲット。電王玉レベルマックスだ。電王玉がスーパードラゴンボールを手に入れ